つい先ほどマレーシアの警察が会見を開きました。会見は今も続いています。キム・ジョンナム氏の遺体の身元確認について警察は DNA サンプルは時間はかかるかもしれないが入手できる自信はあると話しています。事件について北朝鮮のカン・チョル大使がマレーシア当局の捜査方法などを強く非難しマレーシア側も大使の発言は無礼だなどと応酬して大使に国外退去処分を命じました。大使はマレーシアから一旦中国に入り現在北京の北朝鮮大使館にいます。今日午後にも北京から平壌に戻る可能性があります。一方の北朝鮮も対抗措置として平壌のマレーシア大使の国外退去を命じるなど両国の関係は悪化しています。マレーシア側は追加措置も示唆していて今後国交断絶にまで事態が進む可能性もあります。捜査については複数の地元メディアによりますとすでに起訴されている2人の被告のうちベトナム人の被告の弁護士が検視のやり直しを求める予定だということです。事件についてはマレーシアが北朝鮮に対し捜査の協力を要請していますが北朝鮮が応じる様子はなく捜査は難航しています。